い、どうも森です。今回は湘南ベルマーレのコンオフの移籍情報まとめ、新体制の確認をやっていきたいと思います。ついに2024年シーズンの新体制が確定しましたね。今年はそこまで多くの新しい選手の補強は少なく、移籍してしまった部分を埋めるような補強のみとなり、山口監督フルシーズンを戦うのは3年目、積み上げてきたものをしっかり結果に出したい1年となりますね。湘南ベルマーレの情報を少しでも知りたい方はぜひチャンネル登録お願いいたします。さあ、まずは移籍情報まとめについてやっていきましょう。湘南ベルマーレのコンオフの移籍情報のまとめはご覧の通りになっております。ポジション別に確認をしていきたいと思います。まずはゴールキーパー。ゴールキーパーでは立川選手がいわき FC へ完全移籍となり、ビアティン三重に期限付き移籍をしていた真田選手がレンタルバックで復帰という形になりました。その他の選手は契約更新となりましたね。さあ、続いてセンターバック、まずはこちら、山本選手が今シーズン限りでの引退となりました。そして来シーズンからは鹿島アントラーズの強化スカウトの担当スタッフに就任されることが決まりました。加入に関しては夏に期限付き移籍で加入していたキム・ミンテ選手を鹿島アントラーズから完全移籍で獲得、こちらは大きな補強となりましたね。そして特別指定選手だった関西大学の高橋選手の加入もありますね。特別指定選手ながらも出場していた試合では的確なプレーが多く、1年目から出場機会を得て活躍する姿が見たい選手です。またレンタル組では福島選手や美濃田選手、石井選手がそれぞれ来シーズンも期限付き移籍となっております。さあ、続いてはウイングバック、まずは対談、石原選手が浦和レッズへ完全移籍となりました。そして中野選手は横浜 FC へ期限付き移籍、補強の部分ではジュビロ磐田から鈴木優斗選手を完全移籍で獲得しました。ここ数年課題であったウイングバックの得点関与力、この課題を改善できるようなクロスの精度が高く得点関与力のある選手の獲得となりましたね。またレンタル組では柴田選手が引き続き福島ユナイテッドへの期限付き移籍となっております。さあ、続いてミッドフィルダー、まずはタリク選手の契約満了。またレンタル組に関しては柴田選手が八戸へ期限付き移籍、その他選手に関しては今シーズンのレンタル先へ期限付き移籍期間延長もしくは完全移籍となっていますね。加入に関しては今季期限付き移籍で加入をしていた奥野選手をガンバ大阪から完全移籍での獲得となりました。そして最後にフォワードです。対談では今季2桁得点を取った大橋選手がサンフレッチェ広島へ完全移籍となりました。また若月選手がレノファ山口へ完全移籍となっております。加入に関しては大橋選手が抜けた穴をアビスパ福岡からルキアン選手を完全移籍で獲得、そして今季栃木 FC へ期限付き移籍をしていた根本選手をレンタルバック、まだ怪我が完治していないので戦線復帰は夏前ぐらいになるかと思います。最後に2種登録だった石井久嗣選手がトップ昇格となりましたね。期待したい選手です。ということで、契約更新した選手も含めた湘南ベルマーレの新体制を確認していきましょう。ご覧の通りになっております。改めて見ると完全な新規選手はウイングバックで鈴木選手の獲得、フォワードでルキアン選手の獲得のみとなりました。新体制発表会で吉野スポーツダイレクターが補強ポイントを挙げておりましたが、こちらセンターライン選手の確保、サイドのクオリティアップ、自己犠牲しても走る献身性というところで、やはりまずはセンターライン選手の確保というところで、センターバックではキム・ミンテ選手を完全移籍で確保したところ、ミッドフィルダーでは奥野選手を完全移籍で獲得、そしてセンターフォワードではルーキアン選手を新たに獲得したところで、センターラインでしっかり軸になる選手の補強に成功しているのではないでしょうか。そしてサイドのクオリティアップというところでは、やはりジュビロ磐田から鈴木優斗選手の獲得は非常に大きかったのではないでしょうか。
また自己犠牲しても走る献身性という部分では鈴木選手もかなり運動量がありますし、ルキアン選手も前線からの守備ができる選手というところで、補強ポイントにはしっかり当てはまっている選手の獲得となりました。そして個人的にも今季の湘南の強みはサイド攻撃だと思っています。吉野さんも補強ポイントに挙げていますが、湘南は攻撃回数が多くクロスも多い中でなかなか得点につながってない部分がありました。その中でも左サイドの杉岡選手は今季2得点3アシストを記録、その他のウィングバックはほぼ1得点関与できているかどうかという記録しか残せておりませんでした。そこに今季ジュビロ磐田の右サイドで3得点10アシストを記録している鈴木優斗選手の加入、またクロスに合わせるのがうまいルキアン選手の獲得もありましたし、2024年シーズンはサイドからの攻撃のクオリティが今までとは違う湘南を見せてくれるのではないかと期待をしております。さあ、そして湘南の現状の体制では右上に記載している通り在籍数は30名となりました。 AK 役枠は24名という状況になっています。今年に関してはオリンピック開催年の特別措置ということで、各クラブ AK 役枠は25名ではなく27名以内ということになっております。ということで湘南としてはあと3名選手を獲得できる状況になっていますね。新体制発表会を終えてここから選手の獲得があるのかは分かりませんが、やはり前回の湘南の動画で挙げたようにセンターバックの補強、左ウィングバックの補強は1名ずつ欲しいなと感じております。今オフの補強はなくてもまた得意の夏補強で良い選手を獲得してきてほしいところですね。さあ、続いては2024シーズン登録選手の背番号を確認していきたいと思います。ご覧の通りになっております。まずは新加入選手ルキアン選手に関しては福岡の時につけていた9番ではなく11番となりました。そして鈴木優斗選手は磐田の時につけていた17番ではなく37番となりましたね。またレンタルバック組では根本選手が16番、真田選手が13番となっています。そして背番号を昨シーズンから変更した選手としては畑選手が26番から石原選手がつけていた3番へ変更、リサロ選手が39番から山下選手がつけていた9番へ変更、池田選手が27番から町野選手がつけていた18番へ変更。これはクラブからの打診もあったみたいですが、町野選手に続いて飛躍してほしいところですね。そして最後に石井選手が37番から7月7日生まれということで77番へ変更となりましたね。さあ、続いて2024年シーズンの新しいユニフォームが発表されました。ご覧の通りになっております。毎年のことですがペナルティさんのユニフォームはデザインがかっこいいですね。スポンサーのロゴが全て黒文字で統一されており、今シーズンはグラデーションのユニフォームでパンツが青色なのがいいですね。また背番号やパンツの番号が非常に大きく見やすいのも特徴的ですね。今シーズンも誰のユニフォームを買うか迷ってしまうところです。そして最後に2024シーズンの湘南ベルマーレのスローガンも発表されました。今シーズンのスローガンはこちら、一戦必勝、勝利をつかめ俺たちらしく、ということで本当に今年は結果にこだわってほしいですし、一戦一戦勝つことに勝利数にこだわって戦ってほしいところです。目標順位などは上げておりませんでしたが、上位を目指して残留争いに巻き込まれず一桁順位を狙っていけたら良いのではないでしょうか。新体制発表会も終わり、2024シーズン期待をしていきましょう。ということで今回は湘南ベルマーレの今オフのまとめについてやっていきました。個人的な感想では新シーズンに向けて最低限のことはできたオフシーズンだったかなと感じております。また石原選手や斉藤選手、長木選手など長く湘南で育っていった選手の完全移籍が多く、少し寂しい気持ちもありますが、山口監督を迎えてから選手補強も勝ちにこだわり上を目指していく気持ちが現れているのではないでしょうか。
育成組織から上がってくる選手がここ最近少ないのも寂しいですが、とにかく結果にこだわって上を目指せるクラブにしていってほしいですね。今シーズンの湘南ベルマーレに期待をしています。それではご視聴ありがとうございました。この動画が良かったなと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントしてくれると嬉しいです。また次回の動画をお楽しみに。バイバーイ。